どうも皆さん、ガンプラ作ってますか？ガンダム大好き、ガキオでございます。さて今回は久しぶりにこの企画いきましょう。ガンプラあるある第6弾です。なんだかんだで6回目となりました、ガンプラあるあるではございますけれども、もう皆さんからのコメントありきのこの企画、いつもありがとうございます。今回はですね、今まで皆さんからいただいたコメントの中からいろいろチョイスしつつ、ガキオなりに新しいあるあるをちょっと見繕ってきましたので、ご紹介していきたいと思います。なので、共感いただけたり、皆さんの中で何か新しいあるあるがありましたら、ぜひコメントいただければなと思います。それでは今回もいってみましょう。ガンプラあるある第6弾。後でやろうとして放置、これないですかね。最近ガキオはよくあります。なんなら大人になってすごくあるなと思ったのが、後でやろうと思うんです。墨入れも後でやろう、艶消しもまあ後でやろう、まあできれば時間あったら、塗装も後でしたいなぐらいは思ってるんですよ。最初は思ってるんですよ。でパチ組だけ最初するんです。はい、素組できました。わー、かっこいいですね。こっからどうしようかなっていうのが多くないですか。後でやろうとは思ってるんです。後でちゃんと完璧に仕上げてやるからなって思ってるんですけれども、次から次へと新キットが出て、また買ってしまって、そして積んでしまって、その後でやろうとしたのがいつまで経っても残っている、これありませんかね。後でやろうとして放置してしまうあるあるかなと思います。これはですね、毎回ってわけじゃないんですけれども、こう疲れた時とかにガンプラ作ってると、例えばね、 A と B のパーツがあります。でそれをこうくっつけたやつを C と D で挟みますみたいな工程があったとするわけじゃないですか。でその時にこの A と B のパーツを合わせるのを飛ばして C と D に行きがちなんですよ。あれ、この部分はいつ作るんだっけって説明書戻ったりしません？あ、この段階で作ってなきゃないやつね、はいはいみたいな。だからまあ集中して作ってればないんですけれども、疲れた時とかね、なんかちょっとこう集中しきれてない時によく工程飛ばしちゃうなっていうのはあるあるかと思います。マイナー機って好きになってしまうもんなんです。あんまり最初からってわけじゃないんです。例えば子供の頃ってやっぱりガンダムタイプが好きになって、ガンダムタイプを集めていくんですよ。でその中で敵側の、例えばサザビーとか、ジオとかキュベレーとか、ああいった敵のライバル機も、あ、かっこいいな、作りたいなって思うんですよ。まずそこなの、大事なのが。ほんでいつ頃からかマイナーなニッチな機体をこう好きになっていきません？ジムがいいな、ザクがいいな、ザクよりもグフだろ、ゲルググだろ、私はアッシマーだ、ゴーベンウルフが好きだ、ギラドーガしか勝たん、デナンゲーの良さがわからんのか、メッサーじゃね、私はジムストライカーに魂を捧げた男だ、みたいなね。とにかくニッチな方を好きにならねえかなっていうお話なんですよ。みんながみんなそうってわけじゃないんですよ。ただいつからかそういった主役級よりもなんかニッチなマイナーな方が好きになったりしません？これは何なんでしょうか、あるあるなんでしょうか、そういった風にこう年齢とともに変わっていくもんなんでしょうか。もちろんガンダムタイプも好きだけども、ニッチなのも好き、まあ総じて全部好きだなっていうお話です。これ本当に最近の話なんですけれども、今までっていつでも変えたじゃないですか。例えば先日発売したダナーエルみたいな量産機って、まあまあ今じゃなくてもいいかな、まあそのうち買おうみたいな、昔だったら思ってたはずなんですよ。でも今ってめちゃくちゃ早く売り切れるでしょ。今特に品薄なっちゃう。これはねしょうがないんだと思うんですけど、コロナ禍でね、まあガンプラ作る人が多くなってきた、あとは転売屋が出てきたっていうのもいろいろあると思うんですけれども、昔だったらいつでも買えたあのキットが今は全然買えなくなったなっていう、あるあるというか悲痛な叫びだなって思います。ガキオはそうなんですけど、皆さんどうですか？なんだかんだ作る前の段階が一番幸せだったりしません？あの恋愛と一緒で、あの付き合う前のメールしてる段階が一番盛り上がるみたいなのがガンプラにも当てはまると思うんですよ。好きなキットを買って家に帰ってくるまでの道中、そしてあと家で一回開けて説明書見て、ああかっこいいなって、取説のあの武器の説明とかを見てるあの時間、あの時間が何気に一番楽しかったりしません？その日作んねんだよ。その日作んないで後日、ああこういう風に改造しようかなとか、ああこういう風に仕上げたいなとか、いろんなのをこう妄想しているあの時間、本当に幸せだったりします。でいざ作るとなると、もうそんなの全部忘れて、とにかく作るのに集中するから楽しさどっか行ってんのね。あんなに楽しそうだったのに、なんでか眉間にシワ寄せながら、こう細かくみたいな、すんげえ集中して楽しさどこ行ったみたいな感じで、でも完成したらそりゃ嬉しいですよ。もう完成したっていうこの解放感と
いや、かっこいい、どういう風に飾ろうかなっていろんな気持ちがまたそこで楽しくなってくるんですけれども、まあそういうのを差し引いたとしても、なんだかんだあの作る前の、このワクワク感の時がガンプラって一番楽しいのかなって思います。はい、というわけで今回も5つほどご紹介してまいりました。皆さんいかがでしたでしょうか。今回も多種多様なガンプラあるあるをご紹介してまいりましたけれども、皆さんも最近なんかふと思いついたあるあるでいいので、ぜひコメントいただければなと思います。そのコメントもまた次回以降使わせていただくかもしれませんので、何卒よろしくお願いします。今回は以上です。また次回の動画も見てください。ガキオでした。Oh,